中井さん、こんにちは。こんにちは。今日はゲストがいらっしゃっています。都内で麺どころ煮干し港を経営されている株式会社煮干し港代表の大滝さんです。大滝さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。大滝さん、めっちゃ若いですね。そんな若くないんですけど。なんかね、大滝さんのことちょっと調べたら、すごいね、若手のやり手経営者だみたいな印象があったんで、僕来たら若いお兄ちゃんが来たよ。いや、今の方は本当にね、違います、時代が。違いますよ。形から入るタイプ。実はちょっとスーツで出られてる方多かったので、逆に私服の方がちょっと目立つかなっていう計算もあってカジュアルに来ました。ではまず大滝さんの自己紹介をお願いいたします。はい、大滝翔平と申します。麺どころ煮干し港っていうラーメン店の他にデイトラっていう社会人向けのリスキリングスクールの運営もしております。もともとやってるデイトラは社会人向けのウェブプログラミングとかデザインですとかマーケティングですとかっていうウェブスキルを教えてるスクールになってます。そういう会社をやりながら、煮干し港。そうですね、共同創業者でもう一名マキセっていうのがいるんですけども、お互いに通ってたお店が一緒で、常連仲間だったっていう縁から、でラーメンのその実務面はマキセが見ていて、僕がブランディングですとかマーケティング面を見ているという感じです。そこであれですか、盛り上がってきて、じゃあやろうよってなったってことですか？そうですね、マキセはもともと某有名ラーメン店でエリアマネージャーをしてたんですけども、なるほど、そこのエリアマネージャーと一緒にできるんであればっていうので起業したのが煮干し港です。じゃあ煮干し港を始めてどれぐらい経つんですか？1店舗目が今水天宮店にあるんですけども、そこが2023年の10月末オープンなので間もなく2年っていう感じです。で昨年また11月頃に2店舗目になる菊名店っていうのを出しまして、で今年2025年1月に FC1 号店が横浜店にオープンしている。すでにフランチャイズ化もしていると。そうですね、そのフランチャイズ1号店は実験店っていう形だったんですけども、本格的にフランチャイズの募集も始めまして、今3社ぐらいお問い合わせをいただいている状態です。まだ始めたばっかですもんね、フランチャイズはね。そうですね、1年目から調子よくいきまして、開業1年目でこのトライラーメン大賞というですね、権威がある賞に掲載いただきまして、この感じでお仕事出たりするんですけど、あとはもう1年以内に食べログで 3.7 を超えるような高評価っていうのもいただきまして、いろんな方から興味を持っていただいている状況です。なるほど。お店の業績自体はだからもう今の話だとね、表になられて初めて聞く表現で、順調ではあります。参考までにその2店舗目の菊名店っていうのはフランチャイズのモデル店としてオープンした、席数も7席で、非常に小さい小箱の店舗なんですけども、売上がだいたい月300万から350万の間、利益率でいうと 40% ぐらいの月もあるっていう感じ。飲食でそれ半端ないですね。そうですね。いやでもラーメン屋さんって熾烈な競争がある。決してこう業界自体がめっちゃ伸びてるとかそんな感じじゃないですよね。そうですね。ただ業界自体も拡大はしてってまして、そうなんだ。2024年のラーメン市場大体国内7900億円規模って言われてるんですけど、それって10年前と比べて 1.6 倍ぐらいに増えてるんですよ。なので拡大はしてますし、インバウンドのお客様からもかなり増えてますし、非常に海外でも人気はあるかなと。なるほど。でもそんな中でそれだけね業績好調な煮干し港は、どんな特徴のあるラーメン屋さんなんですか？和の心煮干し、本物の味を伝えるっていうのをコンセプトにやってまして、煮干しって江戸時代ぐらいから親しまれているだし食材なんですね。古くから親しまれてきた煮干しの味っていうのを楽しんでいただく濃厚煮干しラーメンっていうのを売りにしたお店です。煮干しラーメンの専門店。そうですね。でもあれですよね、最も競争が厳しい飲食業の一つで、ただ美味しいだけだとなかなか勝てないような気がするんですけど。そうですね、そこが一応僕の本業も生きているのかなと思っていまして、ウェブスクール運営してますので、クリエイティブを作れるクリエイターの方々っていうのはたくさんいらっしゃるんですね。今日もちょっと軽く見本としてはお持ちしたんですけども、こういうメニュー表をデザイナーの方に依頼して作り込んでいたりですとか、店舗のポスターとか、お店の前に置く看板とかも基本的にはスクールの卒業生とかに依頼しつつ作っています。なるほど。こういった本部で作ったクリエイティブっていうのもフランチャイズのオーナーの方々にも全てお渡しできるので、実績があるクリエイティブ使えるっていうのは一つ大きな強みなのかなと思ってます。いや私ね実際行ったんですよ、水天宮店。もうねやっぱめちゃくちゃ美味しそうなね看板がやっぱあって、限定メニュー的なねあるんですよね。あれ定期的に変わるわけですよね。そうですね。煮干し専門店であるんですけど、週替わりの限定メニューっていうのをやってまして、生紅ズワイガニそばとか、濃厚かきそばとかっていう人気メニューがたくさん限定の方でもあります。
あと SNS の活用っていうのも力入れてまして、なるほど。旧 Twitter で今 X ですね、あと Instagram、あと公式 LINE とかもかなり活用しています。1店舗でフォロワー数3000超えって結構すごいと思います。3000ってすごいですね。公式 LINE は1万人ぐらい登録いただいてましてそういった SNS の運用方法だったりとか、公式 LINE の活用方法っていうのも加盟いただいた方にはお伝えできるかなと思ってます。はい、ちょっとこう鋭いとこね聞いていきたいんですけど、やっぱラーメン屋っていうと、飲食の中でも採用難しいんじゃないかみたいなのが気になるんですけど、その辺はどうなんですか？僕ら今のところ採用媒体ほぼ使わずに採用できてまして、一つはリファラルですね、あとはSNS を活用してそこからのお問い合わせ、あともう一個はスタッフの待遇をそもそもかなり良くしているっていうのがありまして、今1日 7.5 時間労働で基本ほぼ残業なしで、スタッフの方だと月30万円ぐらいの報酬をお渡ししているので、かなり高い方なんじゃないかなと思います。スポットでバイトルみたいなああいうもので来られた方とかも雰囲気が良かったりとか、待遇がいいっていうのでまた入りたいって言ってくださったりとかっていうところで自然に採用ができているような形です。飲食店儲からないですとか効率が悪いみたいなところをそのウェブの力を使って、いかに効率化できるかっていうその常識破壊したいみたいなところもあっての出店だったので、多少はうまく回ってるのかなと思います。なるほど、すごい結構ね飲食店のやっぱりフランチャイズってやっぱりその人の面ね、そこがついていくとゴニョゴニョってなるケースが多いんですけど、そこもね考えてますからと、あとやっぱラーメンがだから好きな人が来てくれるみたいな感じなんですかね。そうですね、基本的にはやっぱラーメン好きな方と一緒に僕らも働きたいと思ってるので、でこれが満を持してフランチャイズ展開をこれから開始するっていうことで、めちゃくちゃ気になりますよね。じゃあその話はまた次回よろしくお願いします。はい、今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。フランチャイズについてね、ぐいぐいと聞いていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。投資がだいたい1000万かかんないぐらい。ちょっと気になるのは味のね再現性みたいなところ、ラーメンの味はどうなんですか？守れるんですか？集客面ではこういうふうにバックアップしますよとか、そういうのってあるんですか？